母が帰った後の冷蔵庫に和菓子とメッセージが残されていたことが話題になっている。先日 X で母が帰った後冷蔵庫を見るとというコメントとともにその写真が貼られており、見てみると冷蔵庫の中のお菓子の箱に私は和菓子食べてください、香川から来ました、早い方が美味しいと思いますよと書かれていたのである。実はこれを投稿したのはサニーデイサービスというバンドのボーカルギターである曽我部圭一さんであり、これに対し素敵なお母さんだと思ったら曽我部さんのポストで納得、お母様素敵ですごく良いなどと納得する声や、自分の食べ頃を教えてくれる和菓子かわいい、なんかすごいいい声で再生されたなどの声が上がっていた。